はい、本日はカシューナッツについて紹介してまいります。ベトナム旅行でお土産の上位に選ばれるカシューナッツ。カシューナッツはベトナムの主要な農産物です。2012年の国産カシューナッツ収穫面積、生カシューナッツの総生産量紹介です。2012年と古いデータなんですけども、ベトナムのカシューナッツの輸出売上は17億5000万ドルを超えたというものがあります。こちらウィキペディアの情報になります。詳しくはカシューナッツ組合というのもあるので、そちらの方も参考していただければと思います。今回私の方で紹介するのは、データベースですね。こちらカシューナッツ組合とかホームページで収集しているもの、あと展示会ですね。ローカルの農場ではなくて、主に工業団地に入居していて、海外輸出向けに関係している製造業ですね。そういったのを紹介しています。私、2015年に出版したグリーンブックという本でも紹介している内容になります。歴史です。カシューナッツはブラジルの北東部に由来するというものだそうです。もともとはヨーロッパの植民地拡大した時代に、ちょうどアメリカ大陸を発見したような時代、その以降、1560年から1565年の間にアジア、アフリカの方に持ち込まれて広がったという話です。ベトナムでは1980年代にカシューナッツの木が導入されたということになっています。この頃のベトナムで、その荒れた土地、荒野だとか丘を緑化し、南東部と西部地方に多く植栽されたということです。で、主な産地はこちらですね。ビンフック、ドンナイ、バリアブンタウ、その他にビントゥアン、ラムドン、ダックノン、こういったあたりがカシューナッツの生産地帯となっております。2006年以降、ベトナムは世界最大のカシューナッツの輸出国となった。これはインドやコートジボワールに続き、世界で最大のカシューナッツの生産面積を持つ国になりました。カシューナッツの栽培面積、ビンフックのカシューナッツ栽培面積というのが17万5000ヘクタールあるとのことです。全国のカシューナッツの栽培面積の6割をこのビンフックが占めているということです。ビンフックというのはホーチミンから北の方に行ったところですね。ホーチミン市、ビンズン省、ビンフック省とあります。考えされている場合は、カシューナッツの木はコーヒー、胡椒、果樹などと競合することはできないと。考えされていない土地については拡張が予定されています。カシューナッツの作付け面積は地元のプロジェクトに属しており、カシューの木は常に圧力にさらされていますと。つまりカシュー以外の農業の方が儲かるんじゃないかということで、カシューナッツの方は、その、相場に左右されているということだそうです。このカシューナッツ業界としては、他のコーヒーだとか胡椒なんか、あとキャッサバとか、サクチを確保するために、カシューナッツの場所を競争しているということでした。でカンボジアのカシューナッツ協会というのがあるんですね。そちらの方の情報によると、世界で一番カシューナッツの出荷量が多いのはベトナムで、2番目がインドということなんですね。ところが、カンボジアで栽培されたカシューナッツ、こちらの99%以上がベトナムに輸出されているんですね。そのため、ベトナム産カシューナッツとして出荷されているということがあるという話を聞いています。これはカンボジアカシューナッツ協会の方のコメントでもそういったものを見つけました。実際私もカンボジアの知り合いに聞いたらそういった話があって、理由は加工ができないそうなんですね。それは次紹介していきます。ベトナムは世界有数のカシューナッツの輸出国となっていますが、ベトナムのカシューナッツの品質そのものは高くありません。理由は粒が小さくて平均で1キロあたり200個ぐらいしか取れないそうなんですね。
加工に時間がかかり、得られるそのものも小さいので、価格が結果的に安くなってしまうということです。近年選抜された有望なカシュ系糖雲は、種子品質に優れ、黒粒回収率が30%から33%の高く、種子のサイズが1キロあたり120から140個と大きい品種が多くあります。これに対してベトナムのカシューナッツというのは、25%ぐらいということなんですね。ほとんどが食用で使う部分以外の捨てるわけがまた別で利用するんですけど、食用以外の部分が70%以上を占めているということです。これはカシューナッツそのものの品質を改善するために研究の基礎として重要ですという説明ですね。種子はサイズや形状が均一でないため、カシューナッツの加工プロセスに機械化を適用することが困難です。これはカシューナッツの形ですね。いわゆる勾玉型という形をしていると。さらに、サイズ、形状が若干異なるために、機械化で加工処理するっていうのは難しいっていうことですね。そのため、現在のカシューナッツの生産と加工の発展には、高い労働需要が大きな欠点となっています。結局、機械ができないということは、人の手によって作業をしていくわけなんですけども、このカシューナッツの値段が上下することによって、労働力がなかなか集まらないというところが課題にはなっているということです。カシューナッツ製品の処理のフローチャートというのがあったので、こちらの方を紹介していきます。ステップ1からステップ12まであるんですけども、強引に取っちゃいけないそうなんですね。自然に落ちるのを取れるのを待たないといけないということです。その後は分離して、干して、生カシューナッツの保存、ローストをするだとか、害虫駆除とか、そういったことですかね。カシューナッツの硬い殻を剥がす。この作業は結構難しくて、昔は彫刻刀みたいなもので刺して、カッターのみたいな、尖ったものですね、鋭利なもので刺して、ひねって割っていったりするんですけども、非常に危ないんですね。カシューナッツ自体が非常に硬いので、怪我のリスクがある。またその作業するのが、労働者が若い世代であったりだとか、貧困層が多かったりする。そもそも、産業がないようなところが、こういった農地になっていることが多いと思います。その後に、金属検出したり、消毒したりして、パッケージして出荷するという、こういった工程があるという説明です。で、この空割り機、私自身もこの空割り機っていうのを作ってるところに行って、やったことあるんですけども、写真が1枚しか残ってなかったんですね。その時の写真がこちらです。で、これ、カシューナッツのサイズによって、この金型が、カシューナッツの A、B、C というサイズに分かれてて、それによって金型を変えていくんですね。カンボジアの方は、大きいんですよ。足で、作業する機械があるんですね。足といっても、ミシンみたいなスタイルでテーブルの上にカシューナッツ1個ずつを乗せて、右足でカシューナッツを固定して、左足で踏むと、回すんですかね。刺して回すと。バキバキっと割っていくっていう機械が、この写真のものになります。で、その後、食品なので、金属探知機通して、その後真空パックですね。これらの作業、先ほどの空割り機だとか金属探知機、真空パック、これらの機械がカンボジアの方には揃わない、揃えにくい、そういった事情から、ほとんどベトナムに入っているという話であります。あと、カシューナッツに関する、会社の資料が、こういったのがあったので、紹介します。はい、それ以外にカシューナッツのその殻だとか木材っていうのも様々なものに使われてるんですけども、またそういった資料、揃ったらまた紹介していきたいと思います。で、今回はカシューナッツについての紹介でした。ありがとうございました。物流営業マンが動画で配信、ベトナムの
物流営業マンが動画で配信、ベトナムのビジネスに関する出張やアテンドに役に立つ名所など様々な情報を発信しております。ツイッターの方では3000人のフォロワーの方、いつもありがとうございます。動画の方も発信しておりますので、いいね、チャンネル登録、コメント欄、よろしくお願いいたします。